どうもこんにちは。僕はですね、ヨコタンという名前でですね、こういう感じの漫画を描いているものです。今日はですね、こちら、今君たちが見てるね、ニコニコ生放送の胴元ですよね。大元。もう、川上信夫ことね、カワンゴが立ち上げたドワンゴ、そして角川グループと合併した、このね、株式会社角川のですね、株主総会にね、出席してまいりました。いやー、あいにくの天気でして、なかなか、もう角川の総会、いつも雨のような気がしてんだよね。だからこの軒下のね、影でやってんだけどさ、雨が相当強くなってきた。あと、ここにね、いいコメントあるね。栗田の久保田先生への応募をなんとかしろ。実は僕今回、質問ね、してきました。今回なんとですね、新任取締役に、栗田っていうですね、まあ、横山みどりのツイッターアカウントをブロックしている、その人がニコニコの今度のトップになるわけ。僕はね、もちろん栗田さんに絶対喧嘩ありませんし、完全栗田派として、栗田さん慢性でね、ずっとお届けしてますけど、ただね、やっぱりそういう人、坊君がさ、トップに君臨すると怖いじゃん。いきなりね、もう久保田からアカウントを取り上げたらね、もう二度とニコニコチャンネルは作らせませんみたいなことをすごい激起こしてんの。で、謝罪がない限りね、絶対にブロックは解きませんみたいに。そのトップの人間にそこまでヘイトを向けられるとさ、もうバンになるの確実じゃん。だこういうのでちょっと危ねえなと思って、ちょっとカワンゴにチクってやろうと思って、そういったね、質問を今回ね、ぶつけて、ちょっと挑戦してみたんだけど、まあ、ちょっとその辺もね、どうなったかちょっと、じゃあ、今回もね、とりあえず、今回のお土産から紹介させていただきます。まずはこのニコニコのね、トートバッグ。まあ、使い道はないかと思いますけど、これでしょ？そのね、プロレスでしょって言ってる人、あれプロレスじゃないんだって。ガチで栗田さんって、ちょっとその、沸点が低い節があって、その、マジで嫌ってんの。でも、二度とね、チャンネルは取らせませんみたいに、ね、すんごい、激おこツイートしてたし、そもそもその、確かに個人アカウントではあるけれどもさ、私はそのニコニコのね、今度取締役になって、その全部、その私が総責任者ですよって、こっちに概要欄に書いてあるアカウントで、その、1ユーザーでありさ、まあ、チャンネル持ってるってことは一応1ビジネスパートナーでもある人に対してブロックしちゃうっていうのは、なんか、そういうイメージあるかいっつうか変じゃん、なんか。うん。ブロック、別にミュートにしとけばいいし、見なきゃいいだけなのに、ブロックしてるからさ、ちょっと怖いなぁと思って、一応、先制攻撃しておこうと思ってさ、まあね、出席表を頼りにね、まあ、言ってきましたけど。あとは毎回ですね、この、もらってはいいんだけど、この1000円券ね、これ、使えないんだよなぁ。もう、ここの裏のギフトコードも見せちゃってもいいぐらいなんだよ。交換期限が2018年の9月30日までなんだけど、今まで3年連続でこれ回ってるけど、使い道がない。まあでもさすがにここで見せたらなんか悪いかもしれないからやめとくけどさ。うん。あ、欲しいの？ファミ通買えんの？ファミ通なんか楽天マガジンで見ればいいじゃん。そんな中でまあ今回はですね、まあ僕も刺されたっていうのもあるし、やっぱりなんだかんだで僕はこの角川のトップの川上信夫という人間はさ、割と好きなんですよ。だって、ソニーの社長は、さ、頼りなさそうな社長と違って、一応全部の質問に自分の口で自分の言葉で全部答えてんだよね。だからまあ、その、ちょっとね、外されたりもすることもあるんだけど、でもやっぱりカワンゴの口からカワンゴの言葉で、ちゃんと答えてくれてるっていうのが、どんな質問に対してもあるし、どんなサービスに対してもちゃんとトップと把握していて、それに対して何かを全部言えるっていう、その状況っていうのはなんかやっぱりね、その場に行った満足度は高いわけよ。昨日のソニーの株主、クソ株主総会と違ってさ、全部に対してね、貴重なご意見として参考にさせていただきます。で、全部のその質問に対して、その担当者それぞれのさ、役員に振るだけっていう。それなんか、社長っていうか、何なんだろう、あなたはっていう。ただの議長だなっていう。あ、その議長だったら僕でもできるなっていう感じだったから、今そのまま、僕ソニーのこと何にも知らないけど、吉田社長と代わって議長をやれって言われたらやれるよ、あれだったら。だって別に担当者に全部こうやってやればいいだけじゃん。カワンゴのは、今回のカワンゴはやっぱりカワンゴにしかできないことだからさ。そんな中でやっぱりさ、なんと言っても気違いが多い。これにつきますな。今回もそうです。
入ってお土産もらって座って、あと16分間のね、今後の傾向と今期のね、売り上げみたいな、まあ相当やばいんだけど、角川自体は。そういうの全部バーっとその映像で見た後に質疑応答が始まるの。なんとなく一番やばいのが何かっていうと、今、この角川は、もう資材を投げ打って何百億っていうかけて、所沢にね、所沢のしかも駅から随分外れたところに、一大タウン、桜タウンっていうのを作ろうとしてるの。それが、そこで何をするかって言ったら、もうそれ、印刷工場も併設してあって、そこでもう一部から、オンデマンド出版で、一気にこう流通できるみたいな、もうビッグビジネスをね、展開しようとしてんだけど、これに対して、どんだけの編集者がそこに行きたいかって思ってるか、全部の編集部とかそこに集結して、もう、でっかいもう、角川だけのね、そこにもう都市を作ってしまおうっていう計画だけどさ、うん。なんとなく僕がね、リサーチで角川の人に、もうそろそろあそこ行くんじゃないですか、所沢って言ったら、みんなね、しかめるから。いや、行きたくないんですよ。現場の人の士気が下がって、その、意欲が下がる状態っていうのはちょっとやばいから、これ、早々にね、所沢タウン、すごい魅力的なね、社員にとってすごいプラスな設備をガンガン入れて、ね、やった方がいいと思うよ。そんなにお金ないけど、まあでもまあ、何百億とかけてやってるらしいよ。じゃあ、そんな中でね、まあ今回の、ちなみに僕ね、3年連続で刺されてるから、川安吾に一番前の、では黄色い T シャツの方って3年連続で言われてるし、2回目に刺してくれたからね、今回。1回目まずジャブ。でも、なんだろうね、川安吾って、その僕は違うよ。僕はちゃんとした質疑応答できる人だけど、基地内をショップのに刺す率がすごい高いんだよ。あれが、まあ今回もね、2人ぐらいいたんだけど、じゃあまずね、最初のね、じゃあ質疑応答、じゃあそちらの青いね、シャツの方って言ったらですね、まずいきなり、私はちょっと意見と、要望、意見とね、質問がね、一つずつあります。まず最初に言うんだよ。一人、一問までで、3分以内に簡潔にお願いしますって言ってる中で、いきなりね、まずその、所沢の桜タウンは、なんか国を予算を取って、そいつメモをまず、こう、2枚ぐらいのメモを、こう手元にやりながら、もう、バーッと自分のもう思ってることを全部言っちゃうの。桜タウンね、国の予算を取ってね、頑張ってほしい。あと、リーダーを、もっとね、見やすい、読みやすい、なんかリーダーを開発してほしい。あと、優待になんか、いいものがないんで、プレミアムアカウントとか、そういったものを加えてほしいです。あと、町会議に、ニコニコ町会議に、出張編集部とかを作って、もっと、こう、角川側の、いろんな、そういうのも要素も融合してほしいです。あと、スクールゲームを、集まるスクールゲームをもっとたくさん出してほしいです。あと、最近ファンタジー作品に、同じような JRPG 的なやつがあるんで、もっと違うジャンルもいっぱい出してほしいです。って言ったり、バーってずっと言ってんの。それもたどたどしく、プルプルしながらずっと言ってんの。だからこれ、カワンゴがさすがに、大学からで、お一人様一問までで、お願いしていたら、あ、それではここからが本題なんですけどって、今までダラダラ言ってたら何だったんだよ。ずーっと言ってんだよ。しょっぱなの質問でこれだぜ。相当やばいよね。メモ持ってて、そういうやつ相当やばいんだよ。で、一問というかちょっとこれから本題に入りますけど、桜タウンでね、オフセット印刷っていうのはありますけど、写真集とか、例えば画質とかはそれで耐えるものがどうなんでしょうか。あと、ケモフレ問題もいろいろ揉めてましたけど、それはどうなってるのかと、町会議の収益はどういう風になって、今どんどん下がってますけど、町会議の収益、いきなりこれなんだよこいつ。長い。一問って言われたでしょ？まんまその、1分前に言われたでしょ？一人一問までで簡潔に手短にって。その紙もう捨てろお前が持ってんの。いらないよ。いや、これでもう、カワンゴもそこで止めて、まあじゃあ、それでね、先ほども申し上げましたように、たくさんの株主様からね、ご意見伺うために、お一人様、一問で簡潔に手短にお願いしますって言ったところから、まあそう、いろいろね、まあ今言ってきたのを一応答えてあげるんだけど、相当やばいぞ、ああいう人って。毎年ね、町会議へのね、出張編集部みたいなのを増やしていますと、あと新しい作る作品もね、考えています。過去のね、データを持ってくるんじゃなくて、新しい何か作る作品をね、開発しようと思っていますと。あと、ファンタジー作品、確かに似たり寄ったりではあれなので、ジャンルは広げたいと思ってます。
で、オフセット印刷に関してですが、まあ写真集などはそういったものに対応せずね、もちろん、クオリティ高く上げたいものは、従来の印刷手法でやっていますんで、そのあたりは心配しないで大丈夫ですよって。あとは、まあ、獣フレーム問題とかに関しても常にトラブルが発生しています。そういうのはできる限りね、なくしていきたいと思っていますと。まあ、簡潔に、カワンゴはちゃんと簡潔にね、一応全部メモってさ、答えて。偉いよ。はい、そして2番目の質問です。はい、じゃあ、一番前のね、黄色いシャツの方。3年連続3回目の質問。今回僕クソ質問したからね、先ほども言いましたけど。まあ、申し訳ないけど、これはしょうがないよ。2番目の僕の質問ね。はい。じゃあ僕真ん中こうバーっていて、251番の横ですと。ニコニコ生放送でね、古くから活動しているクリエイターの横山みどりが先日、立川市議会議員に当選しました。それに対して川上社長と、そして後ろにいらっしゃるね、新取締役候補の栗田さんがおめでとうございますとツイートしました。ですが、栗田さんは彼をツイッター上でブロックしていて、謝罪をしないとブロックを解除しないだとか、とても厳しいね、対応をしています。ニコニココミュニティもね、削除しそうにしたりと。なので、ちょっとその、同じクリエイターとして、非常にね、ちょっと息苦しさを感じますと。やっぱりニコニコ本来の良さっていうのは、そういった自由にね、クリエイターがやって、それが楽しいみたいなところがあるので、このあたりに関して、川上社長の認識と、できればね、栗田さんからも、感想をいただきたいんですが、っていう。どう？クソ質問。いや、僕はちゃんと手短にやったよ。こんな感じで。うん。とにかく、その、後ろにいる新任候補の栗田さんに、何かしらのリアクションを欲しかったわけよ。まあ、でも多分無理かなと。まだ、その、取締役としては、その、承認されてないわけだから、発言権ももしかしたらないかもしれないから、まあ、やるとしたら来年以降なんだよな、これ多分。それに対してもね、まあ、川上会長。まあ、やっぱりね、これに関しては私が答えさせていただきますと言って、栗田さんを一切こっちに出さなかったね。僕はできれば栗田さんの一言、発言聞きたかったんだけど、一切出されませんでした。で、まあ、もうこれはもうね、確か去年とかも僕がチクリした時に言われたんだけど、まあ、ニコニコ生放送とかね、とにかくクリエイターの皆さんには自由な活動をしてもらうというのはとても重要だと私たちは思っていますと。で、ただ、他の人に対して攻撃をしてしまう、そういったね、人もいるの、中にはいるので、その場合、他のユーザーの自由を奪ってしまうことになりますと。で、これに対してもいろんなアプローチ方法がありますが、まあそういったのをね、一切排除するっていうやり方と、自由を守るっていう、その両方のね、ラインをね、なんとかうまいことね、調整してやっていきたいと。うん。ただ、確かに昔よりもね、このラインが厳しくせざるを得なくなっているのは事実でありますと。うん。なんか肌感覚ではそう思います。ただ、その適正な運営をしてね、自由を守りつつ、ルールを守っていく道を探っていきたいんでね、今後とも探っていきたいと思います。みたいなね。うん。で、まあ、栗田さんに関してはスルーということで終わりになりましたが、まあ別に僕それでもいいし、回答は優秀だし、これはまあある程度模範回答で、今までに用意されてたものだから、まあ確かにそうだよね。まあ、ただその、川上さん今、外されたじゃん。ニコ生の全部から。今、栗田独裁体制に入っちゃったから、そんな中さ、僕までブロックされたくないから、栗田さん、見てます？僕は栗田さんに、もう、靴舐めてくれって言われたら舐めますし、ちゃんとヘコヘコしますんで、横山みどりみたいにね、ああいう NHK から国民を守る党の犬と違って、ヘコヘコしますんでね、ぜひブロックだけはね、ご勘弁いただいて、今後ともね、バンとかやめてくださいね。よろしくお願いします。これ悪口じゃないからね。そういうのちゃんと言っとかないとさ、本当にカチンとくるような人だと危ないんだよね。ちょっとしたこの、ディスでも何でもないのに、急にブロックとかするような人だと危ないからさ、トップがそういう人だと、マジで危ないから、僕はちょっと川郷にちょっと言いつけてやったんだけど。すいません、なんか。はい。というわけでね、次。3番。また話題のですね、ケモフレ問題。ケモフレ問題。ケモノフレンズが、たつき監督がね、テレ東の細谷プロデューサーとかは、たつき監督がいいって言ってて、もう、第2期もね、たつき監督で行くような話になってたのに、なんでたつき監督解任したんでしょうか、みたいな。まあ、この人も多分なんか文章を読み上げてる感じなんだけど。まあ、どうでもいいけどね。うん。そしたら、この回答にだけは、多分、専用の回答者が用意されてたみたいで、井上さんから発言がありました。獣フレンズのね、制作委員会として、我々は13社のうちの一つですと。で、決定権も特にありません。
解任は角川のだけの意思じゃなくてね、まあ、13社のまとまった決定だったのでっていうことをご理解くださいっていう上で、まあ私、井上と、あと川上社長とね、制作側ともね、しっかりと会って話もしたものの、折り合いがつかず、というわけでね、まあ、辰木監督ではなくなってしまいますけど、第2期も引き続きよろしくお願いしますみたいな、っていう感じでした。どうしたの？次。第4の質問ね。なんか、最近ニコニコ動画では供養動画って言って、全然再生数が伸びない動画にね、なんか、を供養するみたいな企画とか、割と底辺にスポットを当ててるようなね、企画は面白いんでまたぜひやってください、みたいな。あとは、ニコニコ聴会議の入場者が何十万人で、これはプレミアムアカウントのね、プレミアムアカウントの 8% に当たるんで、この辺はどうなんでしょうかと。そのライブイベントへの取り込みも、プレミアムアカウントを伸ばすためのね、要因になんかしたらどうなんですかみたいな。うん。収益を上げたらどうなんですかみたいな。うん。あ、ちょっと、でもちょっと、あんま来ないでいいんですよ。あ、もう僕すぐ、じゃあ、一瞬だけ来ていいよ、一瞬だけ来ていいよ。変なやつが来る。キチガイが来るんですよ。あの、バカが来てるんで、あの、株主総会を、こっちじゃない、こっちじゃない、こっちこっち。あの、株主総会を遊びの場と勘違いしないでほしいですよ。うん、こういうやつが、しかも君来るのすごい、めちゃくちゃ遅かったでしょ。うん、で、端っこの方に座ったから、うん、映っていいんですか？ああ、はい、いいです。どういう意味がある？何がしたいんですか、君たちは。君たちはどういった、そのアプローチをしたいわけ？川越に対して。何か言われた？特に何も。ただ、時間ギリギリに来て座ってただけでしょ、これ、うん。僕みたいな、ちゃんとね、意見を物申すわけでもなく。当たんなかったしね。手挙げてたの？挙げてないよ。挙げてなきゃ当たんないでしょ。ああ、確かに。うん、何がしたかったっけ？今、辰木監督の話してたんだけど。そう。まあ、前の人が言ってくれたから、ね。あ、もう全部言ってくれたから大丈夫。まあ、あんまり、そういうね、株主総会が遊びの場と勘違い、履き違えて、そういうことするのはやめてください。何でも言ってるでしょ。うん。うん、これが辰木監督の作品なの？獣フレンズ。獣フレンズっていう。うん。こういうのやっても、遊びじゃないから、株主総会は、マジで。うん。うん。ね。コリタ、もう次はどこ行くんですか？今年はもうないかな。もうこれでいいんだ。ちょっとその、満足度がよく分かってないよ。この人が何に対して満足してるのか、僕よく分かんないわ。気違いばっかりでしょ、やっぱ質問とか聞いても。今年の感覚は特にひどいと思う。どうでした？ひどかったでしょ、あいつら、うん。さっき言った一番最初のさ、めちゃくちゃメモを持ってさ、バーって言ってわけ分かんないことは。あとあの、まあ、あと、まだちょっとそこまでいけないんだけど、あいつね、うん、10枚ぐらいのメモペラペラ。うん、まあね、僕がその時行動を起こしたのも見てた？あ、そうだったんですか。はい、あ、何か見えなかったっけ。なんか、はい、誰か罵声浴びせた。あ、僕が浴びせたんです。あ、そうです。あれ僕が浴びせたんです。他の人いるかなみたいな。はい。そう。僕がね、まあ、後から詳しく話しますけど、あまりにも気しがいすぎたんで、誰も制御できなかったね。僕がね、罵声浴びせてやりましたよ。うん。はい。なんで、ちょっともうここであんまりやってて怒られちゃうから、ね。あ、じゃあ、またぜひね、はい、ありがとうございました。また来年ね、ね、バンナム、はい、お疲れ様。いや、勘弁してくださいよ。まあ、来てくれたんだろうね。あ、せっかくね、着替えたから、僕に見せびらかしたくて、わざわざね、僕がね、こっそり陰でやってるの、ね、見つけに来てくれたんだっすだけど、うん。あのね、バンダイナムコで、なんかイチゴちゃんってやってたら、今度こっちでは毛も触れでね、うん。いや、完全に滑ったっていうか、いつもああいう感じだから。よくわからない。もっと主張するなら主張する。主張したくないなら別にあの格好してくるなんて。何がしたいんだよ。うん。どこまで行ったっけか。まあ、そうだね。だから供養動画とか、その超会議のね、プレイヤー化の 8% とか、その辺の話か。うん。それに対しての、川上会長のね、回答はと言いますと、クリエイター、まあ、ニコニコ超会議に関しては収益とかをね、特に考えずに、まあ、クリエイターを応援する立場で、っていうことでね、収益化を今までやってきませんでしたと。で、どういったコンセプトかというと、狭いジャンルを幅広く紹介していくと。ユーザーにとても近く、っていう、このスタンスは今後も変えずに、なんとかね、そのプレイヤー化を増やすなら何なりね、対応していきたいと、これから先も。うん。っていうふうに言ってましたね。あと次、5番目のね、権利を主張したがる株主ね。
ニコニコ町会議は私大好きなんで、幕張の近くに住んでるんで、いつも行ってるんですけど、株主の専用ゲートを作ってくださいと。いつも優先入場券でね、入場してるけど、トイレがないんで大変だし、優先入場券の意味がないぐらいなんか荷物検査とかめんどくさかったですって。うん。それね。うん。だから株主専用、株主のその権利を主張したがるやつが多すぎるけど、いらないよ、そんなの。それに対してもね、まあ、確かに株主に対してのその優先入場とかは社内でも何度か検討しましたって、川上さんが。ただ、その、まあ、十何万人っていう入場者を裁くのが課題でして、このイベントの。ただでさ、優先入場券っていうのはあるわけじゃん。で、それに対して株主とか、いろいろね、いろんな入場の方法を考えちゃうと、もうそれだけでオペレーションの負担がね、とんでもないことになっちゃうんで、なかなかね、実現するのは難しいですと。まあ、あと、荷物の検査に関してはね、テロの危険性とかもあるんで、できる限りね、ご協力いただきたいです。うん。で、このね、15万人以上の入場者数でね、トラブルなく裁く、国内のね、トップレベルのイベントだとね、自負しておりますんで、今後もしっかりやっていきたいですって。うん。って言ってました。うん、じゃあ、ちょっと待って、これ操作ができなくなっちゃった。どうしよう。延長したいのに。もうこれタッチパネルで、すごいな。タッチパネルで操作するか。ちょっと待って。延長できたでしょ？よし。はい。そして、次はですね、6番目の質問です。iOS のニコニコ書籍アプリっていうのの使い勝手がすごい悪いですと。なんかユーザーインターフェースがクソすぎて、何回も戻るボタンを押さないと次のやつを見れないし、あとは一番問題なのは、その、一巻とかを買った後にね、新しいのが出たらすぐに前まではアナウンスしてくれてたのに、その続巻をアナウンスしなくなりましたと。これがめちゃくちゃ不便なんで、なんとかしてくださいっていう。でね、苦情ね。まあ、細かい苦情ね。うん。で、それに対しては川上さんね、ニコニコその書籍アプリっていうのは最近ね、同じ電子書籍のそのサイトのブックウォーカーと統合しましたと。で、今現在も、改善、使いやすさをね、改善しております。ただね、この続刊がアナウンスされないっていうのは、ね、私もね、めちゃくちゃ不満だと思ってまして、一番最初にこのクレームを入れたのは、開発者に入れたのは私なんですって。なのでこれもね、早くやりたいですって言ってました。うん。カワンゴが一番最初にクレーム入れたんだって。自分でも、それこう見てる。見てるっていう。うん。ほんとゴミなんだ、これ。僕使ってないから何とも言えないし、使う気もないし。だって Kindle で十分じゃん。はい、そして7番目、出ました。第2弾、キシガイ。強烈なキシガイがね、ここ7番目にね、やって参りました。なんか、そいつはこういうなんか冊子、もう紙、A4 の紙がね、10枚ぐらいホチキス止めたようなのを出てきて、急に来てね、あなたたちは次世代産業の先行者利益を他社に譲るつもりなんですか？いきなり冒頭でね、なんかよくわからんパンチを食らわしたかったのが何なのか知らんけど、よくわからんことを言ってきて、で、その後が本当にひどい。だってこれ10枚持ってるんだよ。だって手短に3分で1人1問って言われてるのに、なぜ10枚のホチスで束ねたその紙持って、ペラペラめくって、で、次はペラペラって言って、で、まず最初が、なんだっけな、もう僕ね、こいつの意見全く聞いてないんだよ。なんかアニメの質がね、今の時代どんどん変わってきてまして、なんか次世代リミテッドアニメとしてのね、獣フレンズ、個人制作アニメ、そういうのを、出てきたのを、今回あなたたちがどうのこうので、もうわかんないんだよ、僕ほんと。こいつが言ってることが。もう、それを、まあ、まず3分以上、ずっと明らかに3分以上、行ったり来たり、ペラペラめくって、このペラペラめくっての自分の髪を、で、ペラペラめくって、ざわざわし始めて、さすがに、たまりかねたね、カワンゴがね。あ、つまり、低コストで作れる個人制作アニメの獣フレンズを、うまく回れなかったのが、どうなんだっていうことでしょうかって。今までその3分間、うだうだ言ってたのを、カワンゴがめちゃくちゃ的確に要約したの。一文で。つまり、その、個人制作アニメのね、獣フレンズが、うまくできなくて他社に譲るつもりなんですかっていうことですかって言ったら、違いますって。違いますって。いや、そうだろ。お前が今言ったらそれだろ。いや、違います。あ、じゃあ簡単にまとめると、
って言って、また全然違うこと言い出したの。辰木監督のね、獣フレンズを、少年エースに乗せて、で、読者からも何かを募集しまくって、で、まただよ。またその何ページも、もうぶっ飛んだじゃん、いきなり。今までしたこと、何その獣フレンズ、お前の頭の中では何かできてるのかもしれないけど、それ全然誰もが分かってないよ。何が違いますで、社長にせっかく予約してもらったのによ。で、またこれまたね、3分ぐらいね、わけのわからんことをどんどんずーっと言ってんのよ。俺が考えた最強の超人みたいな、自分が考えたことをうだうだ言ってて、もうみんなもね、げんなりしてきたんで、僕がですね、後ろを見て、おい、そろそろ終わりにしてくださいって、これ違うじゃないですかって、大きな声で言ったら、それで、あ、これちょっとね、みたいな感じになって、やめさせました。だって遅延行為じゃん。みんなが質問した人がたくさん手を挙げてさ、カワンゴも一回釘刺してるのに、また言い出して、またその10枚の紙をめくり始めたんだから、ふざけんなってことでしょ。まだ周りには刺されてない人もたくさんいるんだからさ。で、それでね、結局わけのわからんまま終わっちゃったから、カワンゴが一応ね、今までの、まあ、アニメのこととかを、ま、じゃこういった質問と受け取らせていただきました、つって、で、まあ、フラッシュベースのアニメっていうのもね、今、ローコストで、画期的で、それが獣フレンズなんですが、海外ではね、アンリアルエンジンを使って、モーションキャプチャーを使ったアニメとか、これまで手書きアニメが主流だったのが、どんどんデジタル化していってますよって。これはまあ、カワンゴジブリとかに傾倒してるから、その辺めちゃくちゃ詳しいわけじゃん。で、まあ、よりそういったね、デジタルアニメになると、組織力が非常に求められるんで、今まで外注とかでアニメしてたんですけど、今後内製化にしていくと。で、ディープラーニング、まあ AI とかを使ってね、その、1個と1個のコマの間のコマを埋めたり、中割りしたりとかして、うまく効率化しながらも、デジタルのアニメを作っていきたいと。これあれだよね。これの発展系として、カワンゴは宮崎駿監督に何度も蒸し返して申し訳ないですけど、宮崎駿さんに、人間の形をしたね、AI で動かすと、こんな風になるんですよって、こう。君は何がしたいんだって言われたあれだけど、ああいうディープラーニングを使って、すいません、なんか何回もこのあれ蒸し返しでやっていくんですよって。うん。で、それ以外にも我々のグループにはね、かまいたちの量を作ったチューンソフトだったり、あとシュタインズゲートでおなじみの明治室とか抱えてますんで、何かメディアミックスも含めてね、新しい可能性をどんどんアニメに関しても探っていきたいと思ってますよと。あんなにクソ質問、何のさ、意味もないゴミ質問からも、ちゃんとこれだけ一応、会場全員がアニメの関しての話で納得できる一応の答えを出してくるさ。やっぱそれ偉いよね。そういうところ僕は経営者として、トップとしては、こういうのってすごい大事だと思うから。まあ、カワンゴはカワンゴでちょっと行かれてるところあるけど、サイコパスっぽいところもあるけど、偉いよ。一応ね。ソニーの昨日のクソ総会になったから、なおさらそれは心に感じたね。うん、同じ10問の質問と回答を聞いてるのでも、全然違うもん、やっぱり満足度が。わざわざさ、足を運んで、遠い中足を運んでさ、会場に座ってるわけよ。よっぽどそれはさ、お土産もないんだから、ソニーなんか。そこにいるっていうことに、プレミアム感を見出したい人たちだけでしょ？昨日のソニーの総会にいた人は。それに対してあのシャンソン総会をする、その吉田さんのさ、お客様と全く人と近づいてない。何が人と近づくだよ。これソニーの悪口になっちゃいますけど。私のコンセプトはね、これから人と近づくっていう。平井社長がね、提案してる感動を引き続きつくつも、人と近づくっていうもの。全然近づいてないし、全然感動してないからね。あなたのやっぱそのシャンシャン爽快。反省しなさいよ、ほんと。はい。すいません、なんか。角川のね、爽快の、もうね、つい昨日のソニーに対しての怒りがね、急になんか起こっちゃって。で、次はですね、またケモフレ問題の質問なんだけど、先ほどの井上専務の話とはちょっと食い違っていて、制作サイドは、八百万側は、なんか制作してたのに急に降板が決まったとか言ってますし、なんか主張が異なっています。これだとしっかり発言しておかないと、なんか角川がやっぱり悪者扱いになってしまうんで、その辺はしっかり発言した方がいいんじゃないでしょうか、みたいな。俺に対しても川上さんの回答は、まあ、ドワンゴ、むしろ我々も、まあ、ドワンゴという立場から見ると、まあ、ニコニコプレミアムアカウントを大会祭りが行われたりとかね、まあ、そういった事故に巻き込まれたっていうような認識はあります。で、確かに継続されるように努力はしたんですが、開発者間でね、関係者間でなかなか調整ができませんでしたと。で、それで我々もなんか一つの被害者だみたいなことを超えたかに言うのもちょっと違うと思うので、ここは今回のような対応させていただきましたって。で、次、9番目の質問ね。今世の中ね、アベマ TV、ネットフリックス、YouTube、そしてもう一つ、ビリビリ動画っていうのが中国から出てきまして、
で、向こうはね、海外に上場したりとか、すごい勢いいいんですけど、なんでこんなに差がついちゃったんですかっていう。それに関してね、川上さんの回答ね。まあ、アベマ TV とかネットフリックスとかは、直接は競合はしないという認識です。むしろプラスに働いてます。まあ、例えばネットフリックスにコンテンツを提供したりとかで、実際に利益も上がってますし、まあ、そういった認識です。ただ、ビリビリ動画は確かに似てると思っていて、初期のね、学生ベンチャーで中国から出てきた頃からずっとウォッチをしています。で、なぜこんなに差がついたかっていうのは、まあ、簡単に言うと中国の人口が多いからだと。ただ、中国では、そういったね、ソーシャルネット的なビジネス、ネットビジネスっていうのは、海外から入ってくるのは認められていないので、ちょっとその辺は、なんかやろうと思ったけど難しいです、ということね。で、ただビジネス面では、ニコニコ動画は、ビリビリ動画にもね、負けてませんと。プレミアムアカウントで収益を上げるっていう、一つのね、道があるんで、収益的には、ビリビリ動画は何があるかって言ったら、そのソーシャルゲームの課金からしか、利益は出てないので、FGO ね、ビリビリ動画は FGO の収入がメインだと。ただこの FGO、都度課金、他のゲームとかから都度課金させるようなね、ビジネススタイルっていうのも、実はニコニコにも今後取り入れていきたいんで、できればこの都度課金とプレミアムアカウントのね、融合していくのが今後のテーマになってますみたいな。ちゃんと言ってるよな。ビリビリ動画って一つのワードからもさ、一応納得、こっちが納得できる リターンを返してきてるよね。で、10番目の質問ね。これまた隣にいる。3日連続同じ株主総会で隣同士に座るっていう、あの鈴木オンラインからの質問です。3日連続だぜ。同じ株主総会行ってんだぜ。まあでも鈴木オンラインのレポートと僕のさ、このレポートを照らし合わせればさ、より深みが増すから、まあ僕はそれはいいことだと思ってますけど、競合他社ですけど、向こうも向こうでレポート。鈴木オンラインね。うん。ブロッキングに関してお聞きしますと。先ほどね、ビリビリ動画はブロッキング、海外からのをブロッキングすることでね、伸びたと言いますが、日本でも例えばね、YouTube や Amazon をブロッキングしてね、そうすればニコニコやブックメーカーが伸ばすっていうので、やっぱり国に対してね、提案してみてはどうでしょうか、みたいな。働きかけとかもしてはどうでしょうか、みたいなね。うん。それに対して川上さんね、まあ自由主義国家の日本がね、そういったことをやるべきことではないですと。ただ、やっぱり日本でできないのに海外でできるっていうことは、サービスっていうのは非常に不公平に感じるので、まあよくある、例えばね、漫画村、アニチューブ、サーバーは海外に置いといて、ユーザーは全部日本人だと。で、試しにこのアニチューブっていうのを、ブラジルにね、サーバーがあったんで、ブラジルで訴えたらしいんですよ。そしたら、ブラジル人はアニチューブを見れなくなったそうです。だけど、ブラジル人が見えなくなっても、日本人が全部見れたら、あんまり何の意味もないんで、結局ね、まあこういったね、まあ、海外で何でもできちゃうっていうのは非常に良くないことなんで、今後何とかしてほしいみたいなことは言ってましたね。うん、今、怒られるかと思ってさ、係の人みたいなのが来たから。あ、やばいと思って。次。自主制作ゲームをなんか推進したい。これもちょっとなんかメモを読みながらだったから、ちょっと帰らなきゃね。ちょっと帰らなきゃだわ。そうだと。不審者だし。僕めちゃめちゃ不審者だし。だってパソコンに向かって端っこに座ってさ、ペラペラなんか行くってめちゃくちゃ不審者か。こんな不審者いたらやばいよな、ほんと。帰ろ。こうやって帰るアピールしつつ、まあ自主制作ゲーム推進ね。なんかカラーっていう、庵野秀明さんが作った会社と、なんか、角川というね、協力して、バカーっていう会社を作ったらしいの。でバカーっていうのを作ったのを、あれは、他のね、例えば自主制作ゲーム作ったことで、なんかプラスのメリットはあるんですかっていう質問ね。なんかやらせくせえ質問だけど、うん。で、川上さんは自主制作ゲームっていうのをもっとね、メディアとして大きくしたいと。ゲームっていうのは他のコンテンツに比べて作るのが大変だし、もっとね、使い勝手のいいツールを開発したりね。で、こういった話をね、考えてるときに、たまたま会議の隣にね、庵野秀明さんがいたんで、チャンスやりましょうみたいな。まあ、たまたまっつうか、もともとそういうのやりたいと思ってたけど、たまたまいたんでね、そのバカーっていうのをね、立ち上げましたと。で、特にこの、ゲームのね、自主制作ゲームの中には、若い女性のクリエイターがすごい多いんだって。だそういった人たちにもっとね、なんか、うまいことやれたらいいな、みたいな。やれたらっつっても、やらしい意味じゃないからね。なんかうまいことちゃんとできたらいいな、みたいな。うん、若い女性のクリエイターが多いらしいよ。で、まあ、
この前にもうあと3問までって言ってて、この11面まで質問が終わった後で、まあ、審議も十分に尽くされたので、あと1人でお願いいたしますって言ったの。そしたら、一番最初にずっと時間使ってた岸大が、何人か増やせないんですか？時間何人か増やせないんですか？って。お前が言うなっていうの、これ全員の、お前が一番最初に変な質問でずっと時間作っただろ？だから一人か二人分さ、減らしてんのに、なんでお前が今その、どういう顔を持って、あと何人か増やせないんですかって言うの？君。じゃあお前が質問すんだよ。そしたらあと何人か余裕で増えたじゃねえかよ。っていうね、お前言うがそこで炸裂したところで、最後にね、私はね、超歌舞伎、ニコニコ超会議の超歌舞伎が大好きです。あと、お坊さんと話をしたりするのもすごい楽しかったです。ニコニコ超会議の、もうニコニコというのは外しちゃったらいいんじゃないですかって。超会議でいいんじゃないですかって。まあ、これも、よくわかんないけど、うん。で、川上さんはね、まあ、ニコニコ超会議最初始めた時は10年間と考えてね、採算は全く考えずにやりました。で、現在ね、こうやって好評をいただいていて、日本のネット文化のなんか象徴みたいな感じにもなってるので、イベントのね、うん、ただこの先やっていくには、もっとね、収益化をちゃんと考えて、イベントとして長いことね、続けられるようなね、改善もしていかないといけないと思うので、引き続きやっていきたいと思います。っていう感じでね、これがね、今回の、角川のですね、株主総会のレポートの全てです。ちゃんと僕も質問したし、クソ質問だったけど、今回はクソ質問だったけど、去年は僕ちゃんとクリエイター代表として、去年はニコニコ生放送生主代表じゃないから、クリエイター代表としてクリエイターを軽視するなってちゃんとぶつけて、それに対して川上会長のね、リターンももらって、ちゃんとそれもしっかりね、その後もずっと語り継がれるですね、ことになったし、まあたまにはこういうクソ質問もさせてもらってさ、栗田さんをね、引きずり出そうと思ったけど失敗したっていうね。まあしょうがないな。栗田さんに発言させるなら来年以降だね。もう取締役として承認されて、ちゃんと一番最前列で座ってる状態でなんか言わせないとダメだね。だからまあ来年。まあね、でもね、面白かったっちゃ面白かったよ。ちなみにまたね、株価に関してもですね、ソニー同様ですね、僕1日しか株持ってないんで、今はもう手ぶらの状態持ってないで、すいませんでした。ね、たった1日株を持つだけで、最前列でね、ドヤ顔でね、なんか言っちゃってるけど、はい。まあ、角川もさすがにね、持ってらんないよ。怖いもん。うん。ソニー同様ね。というわけで、まあ、明日はちょっとね、一日お休みでですね、明後日、セガサミー行きますんでね。どうもありがとうございました。